どうも、ドンキタです。今日は Apple の AirTag が届いたので開封したいと思います。重さ 11g と軽いです。早速開封していきます。AirTag は Bluetooth で iPhone や iPad とペアリングします。ペアリングが完了すると探すアプリで探すことができます。この AirTag が究極の落とし物トラッカーと言われる由来は正確な位置を見つける機能です。U1 チップを搭載している iPhone 11以降でこの機能が使えます。この機能はまさに室内版の GPS です。今までは GPS の電波が届かないところでは GPS 信号と同期する電波を出す基地局ツードライトを室内に設置し電波で位置を特定する技術がありましたが U1 チップは6つの異なる電波帯を使い AirTag の位置を特定します。すごい技術ですね。しかも精度は 10cm と高いので落とし物を確実に見つけ出すことができます。この開け方で合っているかわかりませんが箱を開けるのに苦労しました。やっとの思いで開封しました。中身は説明書と台紙に貼ってある AirTag 本体です。台紙を開くと真ん中に本体がありました。台紙から外すとこんな感じです。3D プリンタで作ったキーホルダー型ケースに入れてみました。良い感じです。材料費も40円程度と安いので AirTag のケースを買うよりもお値打ちです。バリが残っていますが思ったより良い感じです。キーホルダーとしてキーにつけてみました。シンプルでフィット感があり気に入っています。皆さんも 3D プリンターでケースを作るときは白色のフィラメントを使うことをお勧めします。今回の動画は Apple の AirTag の開封と 3D プリンタによるケースの自作でした。動画が気に入りましたら高評価、チャンネル登録をお願いします。